マイクラで NASA を超えた天才。マイクラではレッドストーンを使ってコンピューターを作る猛者たちがいますが、海外のマインクラフターミスターコルワルドスキーさんは NASA を超えたメモリを作成しました。人類を月面に送るアポロ計画で使用されたロケットサターン5のコンピューターのメモリは 14KB でした。今回ミスターコルワルドスキーさんが作成したレッドストーンメモリの容量はそれを超える 16KB で、マイクラ内でアポロ計画ができる容量のメモリができてしまいました。16色のディスプレイを作成した後、色を保存しておけるラムが必要になり開発を開始し、すでにあるレッドストーンのインスタントワイヤーやレコーダーの技術を組み入れ完成させました。実際にラムとして機能し使用することもできるみたいです。マイクラでアポロ計画を超えるラムが作れるなんてもはや怖いですね。みんなもマイクラのラムで月に行ってみてね。バイバーイ。